フェスのための写真撮影わかりましたはいお好きにどうぞ何かポーズが欲しい仕方ないですねじゃあこんなものですかねこれで写真は十分ですか 別の雰囲気のポーズも欲しい欲しがりなオーナーさんですねそれならこのポーズで撮影の経験ですかい,いえこういうのは初めてですけど初めてなのに上手 違う雰囲気のポーズにうまく対応してるこの島には本業のモデルさんもいるんでしょそういう人と比べたら大したことありませんそれにオーナーさんの反応を見たらどんなポーズで喜ぶかなんて大体わかりますから 私だけの魅力があるからもっと撮りたい本当にお世辞が上手い人ですねまあオーナーさんがポーズを考えてくれるなら続けてもいいですよ張り切っちゃって本当に楽しそうですね このポーズ私に似合ってます可愛かったちょっと想像してたのと違うポーズでしたけどクールなだけじゃなくてキュートな姿も撮りたかったからもう私には似合わないと思うんですけど 気づいていない魅力を出せると楽しいえー、結構いろいろ考えてくれてるんですね自分ではあんなポーズ思いつかなかったから最後にもう一枚だけいいですよ私も少しだけ気分が乗ってきました このポーズがオーナーさんが本当に見たかったポーズですかうまくポーズ取れてますかオーナーさん <laughs> オーナーさん今どこを見ていたんですかオーナーさんが撮りたいって言うからポーズしてあげたのに そのオーナーさんは撮影に集中しないでどこを見ていたんですか私をその気にさせておいて最初からこれが目的だったんですか言い訳しなくていいんですよこの変態。